あのハデスがオーディンを利用していたとは。やはりにわかには信じられんな。君たちがそう感じるのも無理はない。だが全て真実なんだ。だとしたらハデスの向かう場所はたった一つ、ユグドラシルの中心、ミーミルの泉へ。やはり来たか。邪魔だとされる前にここで滅びを与える。想像はしていたけど、ミーミルの泉には簡単に近づけないみたいね。まずは東西の神殿を抑える必要がある。神殿に力を注げば泉への道が開かれるはずだ。時間が惜しいけど、そうするしかないわね。まずは東の神殿に向かいましょう。お前の相手は私だ。満足したか。武勇とて引けは取らん。カジン、お前が味方でよかったよ。勝利を好きにやれると思うなよ。勇ましき敵か。武勇とて引けは取らん。ヘルセウス、顔色が悪いわ。大丈夫か。まさかあの時私がつけた傷がまだ。違うよロキ、ただ少し胸騒ぎがするんだ。ここまでハデスの姿はなかった。ということはひょっとしてもうすでに彼は。驚いちゃった。あなたってこんなにできる子だったのね。見事だ、その武略。百の兵より頼もしい。この神殿にはわしが力を注いでおこう。お前たちは西の神殿に向かうがよい。さあ急いで西に。ちょっと待って、この気配は。よう、オーディン、立派にユグドラシルを育ててくれたじゃないか。ハデス貴様。やはり肩をつけよう。ハデスはもうミーミルの泉に。オーディンからユグドラシルを奪うつもりでは。みんな西の神殿へ急いで。僕も早く泉へ向かってハデスを止めなくちゃ。さあ肩を引き出してやろう。武勇とて引けは取らぬ。役に立てるなら嬉しい。なんと圧倒的な力だ。貴様何を企んでいる。冥府で私に力を貸したのはなぜだ。お前に話すことなどもう何もない。さっさと魂をいただくとしよう。狙いを外さぬ。運命を受け入れろ。敵心を打ち取った。敗北と。なかなか面白い。またお前と戦える時が楽しみだ。兄上には隙というものがありませんね。逃がさんぞ。嘘だ、俺が負けるなんて。勝利をもたらす。好きにやれると思うなよ。支える。
兄上こそ真の三国武将ですね。ストップ。驚いちゃった。あなたってこんなにできる子だったのね。さあオーディン、お前の力全部俺がもらってやるよ。まさか要していたというのか。ユグドラシの力を俺としてこの私を。これで西の神殿も抑えられたわね。それじゃ早速力を注ぐわよ。東西の神殿に力が満ちていく。これで泉への道が開かれるはずだ。みんなミーミルの泉へ急いで、一刻も早くハデスを止めなくちゃ。お前の魂はいただいた。これでユグドラシルは俺のものだ。私が滅びる。まさかこんな形で。体中に力がみなぎってくる。これがユグドラシルの力か。落ち着いて聞いて。オーディンの気配が今完全に消えたわ。消えた？あのオーディンが死んだというのか。ユグドラシルついに手に入れたぞ。この力さえあれば俺は誰にも負けない。そう、あの弟にさえも。時は満ちた。今こそゼウスに代わり、この俺が神を滑る存在となる。わしの代わりなど誰にも務まらん。ハデスであれば理解できるであろうに。ゼウス、気持ちはわかるけど考えるのは後よ。今はこの大軍から逃げることを優先しましょう。西の神殿付近はまだハデスの手先が少ないわ。あそこからなんとか逃げられるはずよ。この怪物、攻撃がまるで通らんな。これでは先に進めんぞ。おそらく怪物を操る術者がいるはず。まずはそれを探し出さないことにはな。南西から強い力を感じるわ。術者はきっとそこよ。敵士は撃ち取ってしまう。今こそ攻め立ててやろう。なかなか、あよ、最高だ。これだからお前と一緒は面白い。いいか、任せておけ。役に立てるハデス、やはりあなたが全ての元凶だったのか。その言い草、なるほどな。俺のことを嗅ぎ回っていたのはやはりお前か。お前の魂にはどこかであった気がしている。殺されてまで職務に励んでいたとは殊勝なことだ。素晴らしい戦ぶりだな。見ていると私も勇気づけられるよ。
事だ。その武略、百の兵より頼もしい。我が豪遊、徳と味わえ。この間肩をつけよう。私では勝負にならん。我が神通力が味わえる。今日はもう勘弁してやる。いつもなら素晴らしい戦いぶりだ。どうしてそんなに賢明でいられるのだろう。我が豪遊、徳と味わえ。いざなお六道の富士。これぐらいの苦しみ、何度も味わってきた。任せておけ。俺が支える。勝手な真似はさせん。やるな、義継。俺も負けておれん。無双の活躍だな。その采配で俺たちを導いてくれ、義継。さあ先に出してやろう。私がなすすべもなく負けると。俺に任せた。あの怪物にも攻撃が通じるはずよ。すまん、手間をかけさせた。いつもなら素晴らしい戦いぶりだ。どうしてそんなに賢明でいられるのだろう。早速ゼウスに見せつけてやるとするか。通り先、俺を倒していけ。ここにまでハデスの手が。倒して進むしかないみたいに。やった、さあみんな急いで。逃げるかゼウス。神々の王が聞いて呆れるぜ。まあいい、今は見逃してやる。だが覚えておけ、金輪際お前は俺に勝てはしない。絶対にな。覚悟はしている。